本中入れた瞬間消えんねんな。ですよね。だって穴開けるもんな。ですよね。ですよね。ですよね。そういう模様やけどな。この中にいいかもしれないですね。はいはい。消えたで。消えたで。無理ですね。ちょっとこれちょっと消すね。ちびりも調べてないです。調べてきましょう、今度は。OK です。結構いい感じですね。と思うんですけどね。いきなりボフンってなるかもしれないです。消す。もうちょっと長い。うわってきて髪の毛燃えたよ。酸欠なりそうですね。
ごい鼻痛い。あ、そこで止めない。来たよ。来たよ。で、ガチで調べずにやったんやなこれ。わあ、すごいすごい。これがトファイテントロッチやね、これね。これで松の葉茶を作ろう。